まあ、俺の場合は初対面がすげえ苦手だから話すコミュニケーションも取りづらいっていうのと要するに心内が弱いってことか。言いにくいか今は特にありません。ゲーム、あ、そっか言っちゃいけない。どうしようゲームをしたり映画を見ることです。まあ小さい時からそうだね、そういうものを例えば見てるとして、まあそうだね、俺の場合はその人と遊ぶよりも、でまあ俺の場合はその人との会話とか意思伝達がうまくできないから、今の日本について17歳 の、 あの人間としてどう思うか。難しいな、クソやね、毎日の中で楽しいことって何？楽しいこと、うん、寝ること。Delay sleep, sleeping, going to bed. 何疲れてんの？今インターネットとかあるからね。そういうの自殺サイトとかあるじゃん。あとは学校でのいじめとか。怖かった。うん。あとまあその家庭内。つつく。知らない人が多いから、自分の知らないことが怖いから、うん、自分と他人を比較するから、うん、自分が落ちてるんじゃないかと思う。